よう、プレミア。こんなところで何してるんだ？こんなところとは何でしょう。え？言葉の意味を教えてください。言葉の意味？そんな難しいことは言ってないのにな。こんなところの意味は、場所のことかな。こんなところとは場所のこと。ふむふむ、なるほど、覚えておきます。では場所とは何ですか？何ですかって、場所って言葉はプレミアも普通に使ってるじゃないか。プレミアとは何ですか？え、言葉の意味を教えてください。なんで自分の名前がわからないんだ？まさかデータに何か異常が。プレミア、一体どうしたんだ？何かあったのか？突然眠くなりました。 おい、寝ちゃダメだ。プレミア、ごきげんよう。どうしましたか？ああ、プレミア、大変なんだ。プレミアの様子がって、プレミアが二人？私にそっくりです。ごきげんよう。その言葉の意味を知りたいです。ごきげんようは挨拶です。覚えました。ごきげんよう、ごきげんよう。何がどうなって、もしかしてティアか？ティアとは？聞いてくるってことはティアでもない。じゃあこの子は一体誰なんだ？自分の名前はわかりますか？名前、私の名前、私はゼロです。ゼロ？それが君の名前なのか？はい。プレミアでもティアでもないとなると、私たちは三つ子だったのでしょうか？いや、俺もちょっと思ったけど、双子という設定だって聞いてるし違う気がする。とはいえ無関係であるとは到底思えないよな。やっぱりシステム的な影響と考えるのが一番しっくりくる。例えばグランドクエストにバックアップキャラが用意されていて、それがプレミアの一連の騒動で稼働したとか。ゼロという名前はプレミア同様に設定が全てぬる。つまりゼロという値がデータに入っていて、それを名前と認識したのかもしれない。私にもっと言葉を教えてください。今までにいろいろな人たちが私に言葉を教えてくれました。ですがもっとたくさんの言葉を覚えて成長した私を見てもらいたい。なのでもっと言葉を知りたいです。成長したゼロを見せたい、そんなことを思っているのか。あのキリト、ん？どうした？この子も一人きりなのでしょうか？私が最初、もしそうなら私は一緒にいてあげたい。仲間として受け入れたい。プレミア、仲間とは？仲間っていうのは一緒に楽しく過ごしたり助け合ったりする相手のことだよ。ふむふむ。でも言葉の意味だけじゃなく、実際に仲間というものに触れてみないとちゃんと理解できないよな。仲間、触れる。ああ、そうだ、よかったら俺たちと一緒に来ないか？興味深いです。もっと言葉を、仲間というものを教えてくれますか？もちろんだ。私もいろんなことを教えます。任せてください。設定を持たなかったプレミアはいろんな思いを積み重ねてこうして代わりのいない存在になった。その彼女が同じように設定を持たないゼロに思いを注ぐなんて、なんか不思議な感覚。きっとゼロも様々な体験をして代わりのいない唯一の存在になるはずだ。それは私も知りませんでした。キリト、あなたは知っていますか？ん？何をだ？カレーは飲み物、前にそう話している人を見かけました。は？なるほど、私もまだ知らないことがたくさんです。ではハーレムは知っていますか？仲間の別名はハーレムだと教わりました。ハーレム、ふむふむ。不思議な感覚とは別に妙な不安感も湧いてきた。